あの匂いがすると夏が来た気がした。蚊取り線香、覚えていますか？夕方になると家のどこかで誰かが当たり前に火をつける。白い煙、扇風機の風、少しぬるい夕方、遠くで聞こえるセミの声。あの匂いを嗅ぐともうすぐ夏休みだ、そんな気持ちになった。虫取り、スイカ、少し長く遊べた夏の夕方。今はあの匂いを感じることも少ない。でもふと香るとあの頃の夏が少しだけ帰ってくる。あなたが夏の匂い覚えていますか？